旅人、顔色が悪いけど何か考え事？長く戦い続けてきたものの直感ってやつかしら。私もなんだかおかしな感じがするわ。何かが変わったような気がする。でも確信はできないし確証もない。これらの推測を安易に口に出すわけにはいかないわ。君も同じようなことを考えているはず。旅人、私思ったんだけど、君はまだ終わっていない。準備をするんだ。この魔物は非常に複雑な構成をしている。みんな自分の身を守って。攻撃は私に任せて。起死回生の一撃。俺いやみんなは俺がいやいやほっはっ兵器くらえかけっこしましょう。やっいやくらえ逃げられるかな。くらえ安全距離確認。料理の時間だよ。師匠の技を食らいなさい。ふっははっ燃えろ。グオパーいや油断した。よし出発だ。みんながそばにいて。痛いから我慢しろよ。
何だったんだよ。人に変わったり植物に変わったり。みんな怪我はないかい？大丈夫。でも状況を説明してくれる？私何が何だか。この魔物、前に私が遭遇したものよね。ああ、君の考えたようにあれは極めて稀な変異トリックフラワーだ。でもトリックフラワーって人に化けられるのか？普通は不可能だ。しかしここはドラゴンスパイン。状況が少し特殊でね。おそらくこの土地に蓄積された魔竜の血が地脈を通って魔物に伝わり、急速な変異をもたらしたのだろう。そんなことあるのか？この雪山には魔竜ドゥリンの死体が眠っている。もし想像を超えた生命現象がこの大陸のどこかに現れるとしたら、ドゥリンは人によって創造された奇跡の生命体。その存在は無数の可能性を証明した。だから僕たちがいるこの雪山も、その本質は生命の神秘の巣窟。どうやらあの雪崩もこの偽物が起こしたものみたいね。ああ、君たちが下山途中で遭遇した数々のトラブルもこれの仕業かもしれない。おそらく。あ、そんなこともあったね。忘れてたよ。可能性がないとは言い切れない。だけど目的は何？私たちを殺すため？その点について僕に初歩的な推測がある。トリックフラワーは擬態を得意とする生物だ。普段野外で遭遇するトリックフラワーも常に擬態した本体の周辺に現れる。つまりそれらの本能には原型に近づき原型に変わるという意識があるのかもしれない。植物に偽装する場合、その植物に姿を変えることで群れに入り自身の正体を隠す。しかし人間に偽装する場合は、お前にとって代わってオイラたちに加わろうとしたのか？ああ、雪崩を引き起こしたのは僕たちを片付けるためかもしれない。奴はずっと僕たちを観察していた。僕が消えたのを見計らい、すぐに僕に変わろうとしたのだろう。うん、確かにトリックフラワーの習性に合ってる。奴がジョエルに近づいて攻撃したのはまさか演習だったの？おそらくそうだろう。もしくは奴は人間に擬態するのが面白いことだと気づき、幸いなことにすぐに気づけたわ。そういえばアルベド以外でいち早く異変に気づいていたのは旅人よね。旅人、君はどうやって僕と偽物の判断をしたんだい？俺も聞きたいぜ。俺はあれが偽物だって全然わからなかった。見た感じ全く一緒だったぞ。なるほど。やはり人間に擬態するのは非常に難しいようだ。この変異、信じられない。雪山にこんな恐ろしい可能性が潜んでいたなんて。何はともあれ、勝利したのは俺たちだ。どうやら俺の方法が効いたらしいな。先に悪い運を消耗すれば幸運がやってくる。それはもし山から落ちても怪我がなかったことを指しているのなら、それは僕が裏で君を守ったからだ。ああ、俺はそれも一種の幸運だと思ってるぜ。そう思うのも悪くはない。では少し遅れてしまったが、引き続き前に進もう。おう、行こうぜ。兵器神速。
イリウスさんはいないみたい。多分山の上に行ったんだと思う。ここで待とう。アンバー、具合は良くなったの？私は大丈夫。心配しないで。今回は本当にお前たちのおかげだ。お前たちがいなかったら俺はまだ檻に閉じ込められていたかもしれない。みんなに感謝の気持ちとして何か送りたいんだが、まだいいものが思いつかなくて。ベネットの体質からしてこれまでもいい人にはかなり会ってきたはずだろ。もうみんなからの善意には慣れてるもんかと思ったぜ。そう言うなって。人からもらった恩は何度経験しようとしっかり心の中に刻んでるんだ。みんなが面倒を見てくれるからといってそれを当たり前だと考えちゃいけないからな。その感謝の気持ちを他の人への助けにするのはどうだい？君もきっと助けが必要な人に出会ったことがあるだろう。彼らに手を差し伸べれば善意の伝達にもなる。おう、その通りだな。俺はずっとそれをやってきた。これからも続けていくつもりだぜ。そうだな。サイリュスさんが戻ってきたら俺も手伝うぜ。なんだか今日はいろいろなことがあったわね。そうだね。落ち着いたら急に疲れてきちゃった。私は少し休むわ。みんなしばらく失礼するわね。私も水を飲んで、あと果物を食べてくる。休憩が終わったら教官も務めないと。こいつらが下山できない呪いもこれで解けたな。なんだか一大事を成し遂げた感じがするぞ。オイラたちも休憩して話でもしようぜ。だったら僕と一緒に来てくれ。感づいていたのかい？では行こう。また拠点に行くのか？ここで話さないのか？わかったよ。お前たちに付き合うよ。うん。では今から出発だ。君たちをまたここに呼び出してすまない。この話は人が少ない場所でしか話せないんだ。さっきの偽物に関する話か？ああ、旅人、君が僕とあの偽物の違いに気づいたことについて僕は正直驚いている。ああ、この印が全ての始まりだったのかもしれない。おお、その一言を聞くと一気に物語を語る雰囲気になるよな。いい感じだ。うん。僕がこれから話す内容は確かに絵本の中の物語と同じかもしれない。このひし形の印について君たちは何だと思う？入れ墨か？それとも紋章？合ってるか？いや、これは僕の人間としての欠陥を意味するんだ。君たちはガラス製品を見たことがあるかい？ガラス関連の人工製造技術の中に吹きガラスと呼ばれる技法がある。吹きガラス技法はテイワットでは流行していない。そのためこの技法によって製造されたガラス製品はどれも高価な値段で売られている。吹きガラス、その名の通り空気を注入する開口部が必要だ。それが原因でこういったガラス製品には稀に仕上げ時に残った隙間が存在している。このなんだか不思議だな。とても奇妙で美しい工芸品だよ。アリスさんはこう言っていた。こうした手芸による痕跡は人工技法の大切な部分であると同時にこの印もそれと似たようなものだ。人工生命と自然生命の違いは生命力の流れる方向の違いにある。自然生命の力は内側から外側へ流れる。花は縮こまった状態から咲き、葉は曲がった状態から広がる。そして人工生命を創造することは
ある意味で外側から内側へ力を投入することなんだ。廃止は最終的に生命力の接続口を獲得する。錬金剤の雫を落とした瞬間に各方向へ広がり、巧妙にこのひし形を構築したのさ。そうやってできたものだったのか。このような想像によってもたらされた痕跡は、僕の人間としての不完全さの証明でもある。あの偽物は自身が不完全なものになるのを避けるため、わざとこの印を避けたのだろう。君は他のものとは根本的に異なる。君と秘密を共有してもそれほど心配する必要はない。パイモンの言う通り、これは全てがまるで物語のような話だ。人間は超越と奇跡を渇望するだけでなく、平凡や普通への追求も我々の想像をはるかに超えているものだ。自らと全く異なる物事は物語の中にのみ存在する方がいい。そう考えることで気持ちも楽になるのだろう。言い換えれば、近頃起きたこれらの不思議な出来事はどれも秀逸な小説の題材となり得る。そういえば僕には普段小説を書いている友人がいる。物語を作るならオイラでもできるぞ。そうかい？パイモンにそのような才能があったなんて気づかなかったよ。オイラはテイワット一のガイドなんだ。物語を作って話すのなんて朝飯前だぞ。それなら物語作りのコンテストでも開催しようか。素材はここ数日起きた出来事から取るといい。いいじゃん。でもオイラたちまだ冒険者協会の手伝いが。創作は急ぐべきことではない。ゆっくりと考えてインスピレーションが湧いた時にまた来るといい。その時は誰の考えた物語が一番面白いか勝負だ。じゃあオイラたちは冒険者協会に戻るぞ。あ、物語、確かに事前に思いつくべきだった。竜の腹には師匠が作った失敗作があった。それが物語の原点。もし僕たちの立場が逆転し当時生き残ったのが君だったら、僕は放棄された実験品として、原初の人間計画の失敗者として君にとって変わろうとするだろう。自らの姿を君に変え、君の錬金術を学び、奇跡の生物を想像して注意をそらす。そして隙を見つけ、唯一秘密を見破れる旅人を排除しようとするだろう。そうすれば僕はこの世に生まれた喜びを取り戻せる。